どうもDJです。というわけで本日は4月20日のアップデート分のですね、願い池ガチャの方と卵ガチャ、これ2つ見ていきたいと思います。まずは願い池の方からですね、こちら詠嘆の調べっていう杖の装備でございます。告知の方ではね、アリアとかいう名前が書かれていたんだけれども、多分こっちでしょう。今回のランダム黒星装備の方は特に追加がないみたいですね。ケーキは電撃と魔法と、魔法欲しいなーってところ。さあそんな感じでガンガン引いちゃいましょう。つうわけで13回目かな、やってまいりました。詠嘆の調べ複数パートによるアンサンブルがかすかに聞こえる。こちらですね、詠嘆の調べ装備レベル150の杖、いいですね。ダメージは7から40、防御貫通は 0% ってことで、これで殴るっていう感じではないですね。しかも重さ 13.0 というね、これは軽くしなきゃいけないですね。エンチャントの方はマナ成長プラス 10%、 マナ上限 15% 相当のシールド上限を獲得する。美味しいね。で、暗黒耐性25、攻撃魔法エコープラス15。なんでしょうね、この攻撃魔法エコープラス15って。で、召喚生物の物理魔法攻撃ダメージは 25% アップ。つうわけでなかなかエンチャント容量の方もまあまあ空きがありますし、魔法強度つけるぐらいの空きはあるんじゃないでしょうか。じゃあついでに卵ガチャの方も見ていきましょう。今回はこちら、カスタム少女アイリ。つうわけでね、この子は機械の女の子なんですけれども、なんとね、成長すればプレイヤーの好きなようにね、成長させていくことができるらしいです。来ないですね、フィオナだよ。もう、うーわ、リーディー、あなたですか。ようやく来たよ、カスタム少女アイリー。やってまいりましたと。というわけでやってまいりました、カスタム少女アイリーちゃん。アイリーは生物実験室の遺跡から発見された精密なロボットだ。ロボットといえども、彼女の皮膚や組織の構造は人体と全く同じで、触感や痛覚もあり、生殖機能さえも備えている。筋力と耐久と意志が高めだね。これはがっつり殴る系のキャラですね、戦士ですし。つうわけでアイリー来ましたよ。制服着てるな、この子。よーし、育てますか。では早速アイリーちゃんの能力見ていきましょうか。これ心的意識。アイリーは一定のレベルに達すると後天フィートが追加できます。で、チーム内に同時に2匹のアイリーを配置できます。これアイリー2人入れられるってことか。それは増やした方がいいでしょう。さらに専用アイリーの好感度が満タン時、よとぎ効果を1つ選べる。これはあれだね、奴隷の少女と似たような感じかな。好感度が高いと特殊能力を付与できるよと。進化能力の方も見ていきましょう。星2進化で追加治療効果プラス30、治療効果で。星3進化で速度プラス 20%、 いいねこれ。星4進化で追加打撃プラス 20% で、星5進化で攻撃は 30% の確率で HP が15% のターゲットに 100% の追加ダメージを与える。で、星6進化で死亡時に最大HP に比例して周囲1マスのターゲットにダメージを与える。死亡時に、これ自爆じゃん。レベルを上げたらいろいろできることが増えるっぽいので、ガンガンご飯食べさせてみましょう。どんな戦いをするのかちょびっと前に出してみましょうか。あ、遠距離攻撃もする。はあ、なるほど、近接もするし遠距離も両方するんだね。で、セリフを設定していませんみたいなことが書いてあったから、会話でセリフが設定できるんだろうね。うん、少女カスタマイズってのがありますね。差別化成長、カスタマイズセリフ、成長リセット、専属付き添い。カスタマイズセリフっていうのは、はあ、ここでカスタマイズできるんですね、セリフが。よーし、セリフを設定しました。つうわけで会話してくれるかな。お、やっぱちゃんと喋ってくれますね。差別化成長ってやつがあるね。少女のレベルをさらに上げてください。よし、ボンボン上げていって、差別化成長ってのを入れてあげればいいんだね。さて、差別化成長です。アイリーは歩いているといきなり足を止めた。マスター疲れました。ちょっと歩いてもいいですか？え、これって何何何何？ 3 つ選択肢あるんだけど、選択肢によって成長が変わったりする？おんぶするよで。あなたはアイリーに背を向けてしゃがみ、アイリーはそっと体を預けた。アイリーはそっと体を預けたので、あなたの背中に柔らかいものが2つ上下に動いていた。
なんだろう、武器かな。マスターはこうなってもまだ続けられるのか。ということは、なんか新しい特性を手に入れたんだけど、会話によって、あー、なんか後天的なのが合ってる。生命が 30% 未満の生物を攻撃中、ダメージが 10% アップする。戦いと討伐、うわ、こういうのが増えていくのね。20レベにつき1回とか、そんな感じなのかな。あ、来ましたね。おそらく20レベ、40レベ、60レベで1回ずつできるっていう感じじゃないかな。アイリーが吟遊詩人の歌を聴いている。今まさに芸術の意味を理解しつつあるようだ。お、ロボットが芸術を理解する。マスター、この人が出す規則的な旋律を聞いていると心が楽しくなってくるの。石を投げつけるとかあるんだけど、やめろよ。いわゆる芸術というものだよ。芸術の定義を詳細に説明したアイリーは真面目に聞いていたが、あまり理解できていないようだった。確かに精密な機械が曖昧な芸術を理解すること自体が難しいことなのだろう。だけれど、なんか新しい特性を手に入れましたね。格闘ちょっと待って、格闘、格闘プラス10ですか。そんなことがあっていいんですか。成長リセットってのがあるんだ。カスタム少女因子を1個消費して全ての進化選択をリセットする。因子を使うの？この進化因子のことだよね。嘘でしょ。一回だけ使ってみるか。成長リセットでやってみて再構成するんですけれど、あー、やっぱりなくなってる。なるほどね。因子使うんだね。結構強めな能力ではあるわけだもんね。あ、これさ、成長もしかしてランダムなんじゃないの。新しい特性が手に入ったね。憂い、生命成長 50%、 え、上がってるね。ボーナスでプラス79。いや、これはあなただいぶすごく強いのも弱いのもあるな。これ吟遊詩人の歌歌ってるやつは、習得と僕が演奏してあげようと石を投げつけるのに選択肢が変わってないか。ちょっと僕が演奏してあげようって。あなたのひどい演奏にアイリーは無言になった。アイリーは気まずそうにため息をついた。ちょっと待ってくださいよ、これ良くないんじゃないか。もしかして朦朧無効20レベにつきこういう能力が少しずつついていきますよっていうことですか。答えによって得るフィードが決まっているのであれば、牧場で増やしまくってメインとして使うアイリちゃん以外のアイリちゃんはどんなフィードが取れるかっていうのの選択肢を確認するっていう子を作ってみるのもいいのかもしれない。今日のこの動画ではアイリちゃん増やすことができてないので、できないんですけれども、アイリちゃん増やして少女カスタマイズの差別化成長ってのをずらっとちょっと調べてみます。きっとしっかり育てるとめちゃくちゃ強いキャラクターになりそうなんだよね。うん、生命成長プラス50とかも普通に後天フィートでポンとつくので、成長次第でどう変わっていくかっていう感じですね。アイリーは今すぐに何かできるわけじゃないので、この英単の調べ、こっちの方を調べてみましょう。攻撃魔法エコーってのがね、何かわかんないんだよね。お、なんか今さ2発入らなかった？なんか2発入ったね、2発。ちょっと待って、これ攻撃魔法エコーってもしかして追加射撃とかと同じ感じだな。エコーが発動しても発動したってのが出ない。これ普通に撃つと一発しかダメージ表現が出ないんですけど、うん、今2発出たよね。追加打撃とか追加射撃と同じ感じだな、これ。エコーは15って書いてるので、まんま 15% って意味なのかなと僕は感じるぐらいの確率でしたね。これは直線系でも発動すると。ってな感じなので、英単の調べの攻撃魔法エコーは結構使える有能な効果ですね。職種より低いか、職種と同じぐらいかな、この15っていう数字は。なのでめちゃくちゃ連射ができるようになるわけでもない。ただ通常に魔法攻撃ってのは火力が結構ボカンと出るところでもあるので、入ってくれたら超ラッキーって感じですね。でマナ上限の 15% もシールドの上限がもらえちゃうので、結構シールドがでっかくプラスされるというわけで、チャンピオンベルトを併用したりだとか、さらにはこれ占い2000型シールドに肩代わりしてもらいながら戦うと、そんな感じで面白い戦い方ができるんじゃないかな。魔法使いの方とか、あと召喚師の人とか、そういったプレイヤーがガンガン使っていける装備なんじゃないかなと思います。アイリちゃんの効果だったりについてはコメント欄とか概要欄で追加でいろいろ追加情報を出していくので、更新していけたらいいなと思います。
ではまた次回動画配信でお会いしましょう。バイバーイ。